歩くとポジティブな気分が上昇し、自信、活力、注意力がアップする。朝の散歩で体脂肪を効率的に燃やす代謝にいい。緑の多い環境で散歩すると2倍の発想力、遊びの創造性が見られる。集中力も森だと2倍上がる。公園でも効果あり。朝の散歩でセロトニンが分泌され、心が安定し、幸せを感じる。ホルモンバランスが重要。メロトニンはセロトニンを浴びてから約15時間後へメラトニンへ変わる。睡眠の質が上がる物質。10分間ウォーミングアップでドーパミンを徐々に出してからやる気を引き出す方法。ハードな運動の前に軽い運動を挟むなど、勉強でも何でも始めることが大事。体を動かすことで脳が活性化し、ドーパミンが分泌される。疲れた時は軽い運動を挟むと効果的。階段の上り下りで寝不足による疲れが消え、疲労回復効果が認められたカフェインより脳がブーストする。場所は環境の影響を強く受けています。遊びと仕事の場所でも物でも脳を切り替えるスイッチが大事。オンとオフのスイッチの条件付け。